おはようございます。頑張ってる。ありがとうございます。はい。あ、通勤中ですが覗いてます。ありがとうございますね。どうか、あ、ね、気をつけて、そう、気をつけてくださいね。足集め帰り待ち、ありがとうございます。そうですね、何分だっけ、40分そのくらいだったよ。そう、まあ、帰り待ち、私も待ってますじゃん。うん、おはようグルト、間に合いました。ありがとうございます。ありがとう、おかえり、ありがとうございます。うん、ご飯は軽くなんですけどプロテインバーを食べました。うん、プロテインバーを食べて、あ、ペン、今明日の配信予定を考えてたんですけど、どうしようかなと思って、あ、めっちゃ、どうしよう、ここ30 30 30 30 30で一応3時間空けてランダムに配置すると、下からね順番に計算してって入れるとこうなるんですよ。でもみんなとバッティングしそうだからどうしようかなってすごい悩んでます。ちょっとずらした方がいいのかなって思ったりもするんですけど、で30 30 30 30 30を5回やると30分余るんですね。そこに7分のカウント枠を4つ入れたら7時28でちょうどほんとギリギリ使い切れるのかなと思って、どうしたらいいかなと思ってます。こう、まだまだこれ確定じゃない、そう、調整中って書いてある、ちゃんと書いとかないと、これで決まりだってなったら大変。でもこれこの時間でできるのかな、ちょっと今すごい考えてるんですよ。あ、ごめん、調整中ですね。そう、星集め完了してから捨て星までの解除の時間の間にカウント枠を作るのがいいのかなって思うんですけど、そう、どうしようね、どうしたらいいかな。そう、刻んで3時間空けた方が3周できるよってあったから、3時間間隔どうしよう。そう、それをすごいカウントしてありがとうございます。おお、ありがとうございます。うん、開始の時間は揃えた方が、そうですよね、やっぱ捨て干しの時間ぐちゃぐちゃになるとそれだけでも分かりづらいし大変だと思うんですよね。目いっぱい3周なんですけど、下からこう3時間ずつ上げていくとスタートが7時半に来るっていうだけで、うん、そう、 もし通勤時間とかでもっと早い方がいいっていう方がいたらそうなのかもしれない、もっといいのかも、早い方が
方がいいのかもしれない。うん、今こんな感じでちょっと配信のやつをね、そうマックスからしてほしいまでが1時間で、で保持してから配信が45分前にしてほしいをして、で始まって15分で更新が来るようにしたいから、ここがスタートか、今それをね考えてます。うーん、まだまだ行くぜ、ありがとうございます、頑張るぞタコとあと靴下クマとバラもありがとうございます。開始時間を3時間空ければいい。あー、なるほど、わかりました。開始時間を3時間ね、配信と配信の間を3時間空けちゃったどうしたらいいんだろう。開始時間を3時間空ければいいんですかね。でも多分バラした方が、バラせばバラすほど多分来やすくなると思うから、そうそうそう、どうしよう、もうちょっと早い方がいいのかな。お、6時半、9時半、12時半、15時半、16、18時半、21時半スタートです。30分6回、そうですね、その方がいいのかな、その方が良ければそうしようかな。どうしよう、6時前の方が、7時前の方が来やすいっていう方いればそれしようかなと思うんですけど、6時半全部参照できる。うん、どうしたらいいんだろうか、うん、わからない、うん、そう、6時半、9時半、12時半、3時半、18時半、21時半がいいのかな。なんかその方が良さそうな気がするな。だとすると湧く間が3時間あれば、なるほどなるほど、そうしようかな。確かにちょっとこれだとめっちゃ分かりづらいですよね。そう、なんか30分ずつずれんの回みたいな、なんかそんな感じだな僕は早起きだから早くてもいいが、なるほど、やっぱ早起きの方もいらっしゃるし、早い方が来やすいかと。じゃあそうしようかな、6時半12時半なんちゃかかんちゃかにしようかな。ちょっとそれで組むとどうなるのか、それは決まり次第、うん、半始まりの始まりの30分配信間にカウント枠、カウント枠は制限中、あの捨て星の時間の後にやらない方がいいから、配信終了後、1時間後くらいがいいのかな。どうなんだろう。うん。最終だと開始時間を3時間空けなきゃ。なるほど。スタートが早い分3周枠多くできます。なるほどなるほど。そうですね、1時間後にできますもんね。1時間後で配信始めてから1時間経ってカウント枠解除されるから、配信終わり30分間は絶対必要で、でもう15分だから配信終わってから1時間後がいいのかな、がいいのかなって今すごい思いました。そう、そうかもしれない。うん、それでいこうかな。
アドバイス募集。そうですね、結構わからないことばっかりなのでうん、頑張りますけども、はい、それでいこうかな。配信が終わって、例えば12時半から始めて1時に終わったとしたら、2時にカウント枠を作れば回せる。うん、あ、でもカウント枠作れないのか。そっか、6枠にしちゃったらカウント枠作れなくなっちゃう。あ、でも3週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 の方がいいのかな。30分配信が6回できるならカウント枠なくてもいい。あー、そっか、確かにそっちの方が効率が良さそうだ。よし、そうしよううん、すごい詳しい方がいっぱいいるのでコメント欄で勉強させてもらってますよし、そう、このイベントですごい勉強になりました。ありがとうございます。明日はカウント枠いないね。いないですね。そうですね。でも同じ時間に被る方結構いらっしゃるかな。でも被るのは仕方ないかな、やっぱ土曜日だし、やっぱりね、仕方ないのかなと。うん、そうだね、3時間間隔が休み、そうですね、間に私もレポートを進めたりとかあとはね、ちょっと自主練を頑張ったりとか、寝たりとかお菓子を食べたりとかできるのでそれがいいのかな。だとすると、じゃあカウント枠なしで30分6本にしようかなと思います。うんうん、そうしようかな。2時間ごとに2周分ずつ星投げプラスカウントすれば20分でもかな。ああ、なるほど。20分だと123456789本打てることになる。2周の9本と3周の6本とどっちが効率いいんだろう、分からない。でも多分3周の方がいいのかな。計算する、計算します。さっき書いてた紙に2×9、2×18、3×6、3×6、一緒や一緒やないかい一緒でしたね。でもカウントの分だけ多くなるのかな。カウント2周3時間間隔にその間カウント入れると捨て星の時間の無駄がなく、そうか。でも3周でカウントが1回ずつ6回つくよりも、2×18のそこにカウント枠が9回つけられるのかな。2時間空いてるから、そう、その方が50多く入るのかなと思って、150ずつ、1人150ずつ多く入るのかと思ったんですけど、そう、捨て星の時間がもったいない。3周でも3周は大事だよってチカナが言ってたから、3周が多分大事なんだと思うっていう、そのままの結論うん、これくらい学校の勉強も頑張りましょう。そうですね、頑張ります。ちゃんと卒業できるように頑張りますのでありがとう。あ、ハートたくさんありがとうございます。あとは、あと靴下くまさんとバラもありがとうございます。コバもありがとうございます。すごい、タコありがとうございます。単位やばいのって、いや、そんなことないですよ。結構ね、大丈夫。ただ課題がね、冬休み前に終わらせたい課題が結構あるので、そう、卒業確定ではないかも、まだ。でもちゃんと単位は取れてますし、去年の評定も結構いい感じだったので嬉しい。フルお届けありがとうございます。会社行く前にお日様いてくれてありがとう、もらっておきます。ありがとうございます。そう、
30分だから 6本でいいのかな。間のカウント枠が1回。そうか、2周って難しいのかな。2周 ×9 だとすごい細かくなっちゃって大変なのかな、わからないから、ちょっとメールの返信とか755のコメントとかにもしアドバイスある方は送っていただけたら嬉しいです。読みに行きます。2週は簡単。おお、4週目からありがとうございます。朝3週もあったからありがとうございます。ありがとう。でも20分かける9とか大変だよね。すごい。ああ、また2時間後か。20分待って、また2時間後か。ってファンの人も疲れちゃいそうだから、30分かける6回の方が楽しいのかもしれない、配信としては。そう、あ、20分で終わっちゃった。2時間後か。あ、そうそうだ。それは確かに。ただいま2週ありがとうございます。そう、2週楽。でも初心者だったらやっぱ2週の方が、私も多分そう2週の方が楽だとは思う。そう、でも配信自体がつまんなくなっちゃいそう。どれが正解かわからない、わからないですね。ショートコントですね。ショートコント。そう。ありがとうございます。これからカウントします。ありがとう。あと5分あるからよろしくお願いします。だるま100個ありがとうございます。そう、24時まで配信できないんですよね。私学生なので22時までなんですよ。だからそう、24時までだとね、もうちょっと間を空けて結構できるんですけど、今回は3時間っていう縛りがあるので、3時間縛りの中で頑張ります。で、明日が終わったら、そう、日曜日のね、最終日の予定も考えないと。公演前のメイクの時間と朝配信と、あとお昼公演終わりの夜公演の間のところと、あと各所、なんだっけ、公演前にある15分ショールームみたいな時間が2つあるので、そこの15分も有効活用させていただいて、配信公演終わりに最後ラストかなと思います。そうそう、20時までだから59分59秒までだから、最後の15分くらいかな。そう、お見送り終わったらショールームをしようと思います。わー、あと3日だあと3日だ。明日も頑張るし、今日も頑張るし、日曜日はもっともっと頑張るしねえ、お見送りはね、配信できないんですけど、そう、そうそう、5時半開演で多分19時半くらいに終わって、そこからお見送りなので、頑張っても多分40分、19時40分からしか多分始められない、多分。そう、頑張ってギリギリでそこかも。ちょっとダメだ。そう、そこは結構急いで頑張って、早く頑張るので、最後の配信も見に来てくれると嬉しいです。残り3分前。そうですね、朝配信はここまでですね。また夕方から頑張るので、カウントと星投げとありがとうございます。そこもよろしくお願いします。公演を30分前倒し、いやでもそれはダメですよ、時間なくなっちゃうから。そう、
ファンの人もね電車とかきっと撮ってくれてるから。学校もファイトありがとうございます。頑張ってきます。課題頑張ります。そう、これ終わったら夕方までにねお星様貯めててくれると嬉しいです。3時1時間45分前だから3時10分だった気がする。待って、わからない。3時10分までに星満タンにしててもらって1時間前45分前に捨て星をしていただくと3周できるので、そこもよろしくお願いします。3時20分。そう、配信時間の開始が5分だから、そうだ、17時5分だから3時20分ですね。はい、ありがとうございます。頑張ります。お昼に貯めておいてくださいね。お願いします。あと1分20秒。今日も一日素敵な日でありますように。そうですね、私も素敵な日にしたいし、皆さんの一日も素敵な一日になるように一緒に楽しんでいきましょう。わーそう、朝からちょっと頭フル回転で頑張ったので何が起きたかちょっとよく分かってない。今日は質問返しの配信もしようと思います。メールにまだ質問送ってないよっていう方はメールの返信送ってくれたら嬉しいです。そう、あとそう、北極から配信するので見てください。うん、30秒なので切れるまで待ってますね。ギフト星投げコメントありがとうございます。そう、お昼までにお願いします、質問。そしたらちゃんとノートにまとめて持ってくるので、ちょっと早めに送ってくださると助かります。ありがとう。ではまた後でっていうか夕方に。じゃあね、バイバイ、ありがとうございました。